前回と全く一緒じゃない？はい、到着。はい。キャン芳香剤の匂いするのかな。そんなに。ペグが入ってかない。また前回のこれをよいしょ。あれ、よし。油っかしい。よいしょ。どっかのおばさんが置いてきた。ちょっと薪が足りなさそうなんで木を探しに行きました。どこにね落ちてるから。ええやんええやん。よし、とりあえずこれを持っていくか。キャンプ場内に鹿の足跡、もう北海道あるあるですね。これ鹿だね。俺の焚き火、ただいま。
端っこでちょっと餅を焼くとね。これでレーズ3個いくよ。見てこれ、かわいい。醤油塗ってさ、いただきます。これこれ、最高。可愛くない？なんでさ、お餅ってこんなまん丸になるんだろう。この世でこんな可愛い食べ物ないと思う。でもうまい。
湯のみの湯来たよ。1回目。よし。ちょっとは体力が回復した湯飲みの湯で体力回復しました。路面はつるつる、非常に危険な路面。車どこだ。
太郎。あれ見てこれ、なんか串刺さってる。知ってた？牛すじ器買ったでしょ。入れたでしょ。あ、そうなの？別に買って入れたんだよ。で